When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done. はい、皆さん、卓蔵です。ちょっとね、この20秒間ぐらいはね、ちょっとオープニング映像を撮るの忘れてたんですよ。だからね、ちょっとこんな感じでナレーションで、進めさせてほしいなと思ったりしております。はい、ということで、ポップアップストアやってきましたね。大阪大事なん来ましたよ、言うて。まあ、こんな感じでね、看板立ててますので、まあ、お近くの方は来てくださいね、なんて言ってるんですけど、まあ、大阪終わったんで、次 IG やりますので、また来てくださいね、言ってるんですけど、こっからね、映像ありますので、ご安心ください。もう僕のナレーション終わりますね。はい、では2時間後。まで2時間半ぐらいだったけど、はい、めちゃくちゃ疲れてる。おほ、マジで今日めっちゃ寝れんちゃうかな。なんか最初の時と顔がちゃうもん。ちょっと疲れてきた、ほんまに。してくれてありがたいしな、こっちももうマックスのテンションで喋るやんか。パッて一人になった瞬間、なんかよう俺立ってるなと思った。なるほどね。足が棒になってる。いや、もう楽しみにしてて。あ、本当ですか。生の卓蔵さん見れて良かったですか。良かったです。卓蔵さんも見れてめっちゃ可愛かったから、すごい嬉しかった。ありがとうございます。白 T とキャップです。実物もかなりイケメンやな。ちょっと覗かせてもらって。ありがとうございます。もうほぼほぼのためです、ね、本当ですか。もうほんまに卓蔵さんに会いたかったんで。あ、本当ですか、はい、テアトリアっていう店から来させていただきまして。そうなんですね、はい、はいはいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。いや、めっちゃ緊張してて、はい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 、緊張しすぎて、はい、1回最初通り過ぎて。あ、そうなんですね。また戻って。あ、そうなんですね。雑貨屋さんで気持ち落ち着かせて。なるほどなるほど。僕は卓蔵さんと、はいはいはい、生年月日、はい、もう生まれた年も誕生日全く一緒、はいはい、あ、そうなんですか。あ、なんかすごいですね。それを絶対伝えよう。あ、なるほどなるほど。僕はよく YouTube 拝見させていただいてるので、はいはい、会えてよかった。あ、本当ですか。奥様もお会いできたので、そうですね。名前読めそうがね、見えますからね。感動。あ、感動ですか。あ、本当ですか。すありがとうございます。いや、卓蔵さんが意外と、はい、あ、意外と違う。背高い。あ、そうですね。動画で見てたら分かんないですもんね。分からなかったですね。はい、ポップアップ2日目ということで、準備が整いました。今現在ポップアップ開始まで残り6分、11時54分ということで、まあ、いよいよ2日目最終日ね、まあ、楽しんでいきたいななんて思うんですけども、今日はね、ちょっと2日目で疲れが来てるっていうのもあるんですけど、5時終わってからの片付けがめちゃくちゃしんどいんですよね。その初日の準備がめっちゃ大変やったからどうかなと思うんですけど、まあ、嫁蔵とね、一緒に頑張りたいなと思います。弟もね、昨日もインタビュー頑張ってくれてたし、まあね、いろいろ頑張っていきたいなと思いますので、2日目いきます。たっくんとお揃いの靴に、みんなと履いてるデニムに T シャツです。はい、で、靴下はちょっとマイクル・ジャクソンスタイルの靴下ジャクソンスタイルジャクソンスタイル、可愛いね。今流行りのね。そう、これは S で、これはクロティの L です。今回はい、財布を、あ、はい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 、はい、気になってたので、実際に触らせてもらって、はい、購入させてもらったので、はい、満足してます。ありがとうございます。またそれも、どれか車でも貼っといていただけたら。そうです、卓蔵さんと嫁蔵さんにはいたので、はい、どうでした、生卓蔵、生嫁蔵は。おっさんやなって思いました。いえいえ、大丈夫ですか。男前って。あ、本当ですか。良かったです。あ、そうですね、両方見ました。ありがとうございます。ちなみに昨日アップしてたセカンドとか見ていただいてたりは。あ、見ましたね。あ、見ました。あ、はい、ありがとうございます。夕方のやつ。あ、ありがとうございます。そうです、朝ね、すでにね、はい、そう、最高でした。ありがとうございます。実物の卓蔵さんと嫁蔵さん見たら、はい、話しやすくて、はい、今日はちなみに目的は卓蔵に会うのか嫁蔵に会うのか、それとも服目的か、どんな感じで狙いは。い、全部ですね。あ、狙いは全部で。はい、僕は卓蔵さんにめっちゃ会いたくて。あ、本当ですか。はい、来ました。ちなみに携帯の裏あれですよね、嫁蔵のシールが貼ってあったんで、あ、嫁蔵ファンかなって僕はずっと思ってたんで
そういうわけでもないですね。米蔵さんもすごいファン。なるほどなるほど。そうなんですね。あれですね、拓蔵さんに会えるっていうのと、本当ですか。はい。まあ米蔵さんもそうですけど、はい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 。すごいマネークリップとか、はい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 、見てみたかった。あ、本当ですか。ありがとうございます。商品もなんかあれですね、買っていただいたな。購入させてもらったんですけど。それがあのマネークリップの最後の、はい、ありがとうございます。ポップアップを楽しみにしてます。ありがとうございます。スマートフォンが来てくれて嬉しい。どうですか。どうですか。そうですね。もうあと2日目のもうあともうちょいですけど、ね。そうですね。もうちょいですね。1時間ない、うん、ないよ。ね、そう、あと30分ぐらい。早いな。今日でも本当ね、いろんな方来てくれて、ね、いっぱい来てくれて、ね、座る間もなく嬉しいです。ね、ありがとうございます。あともうちょい頑張っていきましょう。はい、もうちょい頑張ります。はい、そうです。メインがメインこっちで、こっちで行きたいって あ, ありがとうございます。ありがとうございます。でそのついでに、はい、あの彼女が、うんうんうん、仕事で、はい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 、あのパソコンで作業しないといけないんで、それでカフェで仕事しようかって。そっちがついでなんですね。こっちメインに来ていただいたんですね。でありがとうございます。拓蔵、はい、さんに会いに来ました。それをメインで来ていただいたんですね。はい、ありがとうございます。生像で、お生像で、生像 で, メインで、生像で、はい、ありがとうございます。どうでした生像。いやすごいオーラがありました。本当ですか。はい、いやなんかもうただのおっさんにしか見えないんですけど。いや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 、もう本当すごい芸能人オーラがあって。本当ですか。はい、ありがとうございます。はい、もう米蔵さんもなんかね、はいはいはい、声しか出てないけど。そうですよね。なんかそのもうイメージ通り。あ、本当ですか。はい、そうです。今日は一応ナンバーに予定があって、はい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 、なんですけど、はい、こっち僕の中でこっちがメインで見てる。 ありがとうございます。買いました。ちなみに T シャツと、はい、あとあの財布ですか。財布も買いました。あ、本当ですか。ありがとうございます。動画の感じと同じような、まさにそう、はい、感じで。そうなんです。動画で見るよりかっこよかったです。あ、本当ですか。はい、なんかおっさんやったって言われた。全然今のは全部あ見てくれてるんです、ね。はい、セカンドチャンネルも、はい、お前ヤザーとされるやつもゼビーユーザーです。ありがとうございます。いい、全部面白くて、はい、ありがとうございます。今日はあのそうですね、ノースフェイスを寄って、はいはいはい、なるほど、ついでに来ました。ノースフェイスからの拓蔵で来ていただいたんですね。はい、ありがとうございます。ああ、そうそう、嫁どうもちょっと行きましたけど。いや、ちょっとあのずっと動画見てて、はいはいはい、ポップアップストアされるってことで、はいはいはい、気になっていただいて、会いたいなと思って。あ、はい、ありがとうございます。生拓蔵です。あ、生拓蔵、オンリーで、はい、どうでした、生拓蔵、こうしゃいっぱい喋れました。いや、ちょっと緊張しました。あ、本当ですか。かなり、はい。あ、そうかそうか、いやいや、全然フレンドリーに行っていただいていいと思うんで。いや、拓蔵さんの、お、これメインで来ていただいて、セカンドで、はい、でありがとうございます。もう生拓蔵も嫁さんも見たかったです。あ、なるほどなるほど、はい、ありがとうございます。どうでした、喋れました。いっぱい、いやもうちょっと緊張してる。緊張しました。拓蔵さんどうでしたか。はい、お疲れ様でした。ただいまの時刻は5時53分、5時53分、はい、だったんで、5時に閉店してからもう撤収ね、2人が手伝ってくれて、弟ともう1人中西くんっていう子が手伝ってくれて、で無事、こんな感じでもうほぼ終わりました。なんでお前は地べた座ってんのと言われたら、めちゃくちゃ疲れてるから、もう立たれへんから座ってるというだけでございますが、今日昨日とね、皆さん来ていただいて本当にありがとうございました。めちゃくちゃ楽しかったな。うん、楽しかった。めちゃくちゃ楽しくて、普段こういう風にして見てくれてんねやとか、動画何回も見返してますよとか言われて、めっちゃ嬉しいなと思ったし、でそれこそもう動画毎日アップするのを楽しみに待ってます、セカンドも見てますとかいろいろ言ってもらって、あ、嫁ぞーってこんな顔してるんですねとかいろいろ感想もらって、ほんまありがたかったなと思います。ちょっとね、インタビューが、皆さんインタビューどんなインタビューいただいてるか全く見てないし、どうなってるか全く知らないんで、まあね、編集で、あ、こういうインタビューいただいてるなとか、なんかいろいろ感想はあると思うんですけど、まずね、大阪、五大都市もあるけど、大阪はもうあの大成功で終わったんで、次は愛知かな、行きたいなと思います。で、詳細はもしかしたらこの動画説明欄に出てるかもしれないし、今この下のテロップに愛知の詳細出てるかもしれないんですけど、まあもうほんま近々行きたいなと思ってるんで、また愛知の皆さん、お時間があれば来ていただけば嬉しいなと思います。ちょっとまた場所がね違うんで、雰囲気がガラッと変わるかなと思うんですけども、こんな饒舌になるぐらい、疲れても饒舌になるぐらい楽しかったというところで、終わりたいなと思います。最後、嫁蔵さん、なんか声だけでね、挨拶というか、なんかあったりします？感想一言パッて入れてもらったら。本当に普通にから、お父さん来ていただいてありがとうございました。いっぱいおしゃべり楽しかったですし、次でまた
今回遠かったけど来れなかったわとか、あと何か所かあるんでまた来ていただけたらいいかなと思います。嫁像ミニでもいいしな。でもそういう人もおったよな。なんか嫁像ミニな来てくれたってもうありがたかったんで、ね、ありがたいです。また次もレジやってくれるんですか。そうですね、はい、時給が高かったらやります。はい、ということでね、時給次第では来ないかもしれないということですが、次回愛知でお会いしたいなと思います。ではありがとうございました。ありがとうございました。